夫と離婚した時の話。結婚して1年くらい経ってから、何を作っても、飯まず、味覚音痴と言われてた。優しかった義母も、夫の言葉を鵜呑みにして、私を厳しく叱った。夫の地元の友人とやらに囲まれて、説教されたこともある。直そうと、結婚前の貯金で料理教室に通ったし、友人にも食べてもらったけど、普通に美味しい、と言われた。ノイローゼで包丁も握れなくなり、デパ地下のお惣菜を出したら、これもまずいという。結局、嫁が生意気にならないようにしたいからって、ふざけた理由の嘘だった。離婚をしぶりまくった夫だけど、驚くことに、義母が叱り飛ばしてくれて、離婚できた。ここから復讐。元夫とは親戚だったから、一族の集まりとかで顔を合わせてた。そこで、毎回、元夫の好物を力を入れまくって作った。元夫は食べたそうにしてるけど、自分の離婚騒動の理由が知り渡ってるから、なかなか手を出せない。モラハラに食を使うくらい食い意地が張ってるから、周りが美味しそうに食べてるのを見てるだけってのが本当に辛そうだった。そんなことを5年も続けてたけど、アホらしくなったのと再婚が決まったので今年の正月で辞める。再婚が耳に入ったのか鬼連が来てるけど無視してる。